それって周りとのいい距離感というか、過干渉にならず、でも無視はせないっていうところって、年代的に何歳くらいからできそうな感じですか？失敗じゃないけど、私が嫌な思いしたのは、小学生合宿です。で、男の子は、非常に素直に私の話を聞いて、もうノートにびっちり書いてたんですけど、はってみたら女の子がなんかこういう感じで、後ろの方で、なんかすごい冷めた感じで話を聞いてて、で、私がこういうものを食べようねって、向こうの方と相談して、出したランチを食べながら、食事はね、美味しいものだけ食べてたらいいのよって、ちょっとビッグマウスな女の子が 言って、そのエリアの子たちが、じゃあ食べなくていい？みたいな感じのことにはなって、で、そういう子がいるとうまくいかないなって。ただ、その子が、小学校4年か、4年じゃないな、5年か6年だったと思いますけど、高校生、社会人になって出会ったことはありません。だから上がってこれなかったんだと思う。そこまで、小学生のレベルではトップに来たけれど、結局中高って言ったときに伸びてこなかったんだと思うっていう話を、後々の小学生合宿で言ったことはある。あとは出会ってないっていう、ここでは出会ったかもしれないけど、その後きっと食べなかったのかなっていうことはありますけど、ちょっとそういう子がいると厄介です。そこは、その子を何とかしていかないと、チーム全体が負の方に回っちゃう。食べなくていいとか、そっち側に行っちゃうので、ちょっと、影響力のある選手を、いい方に回していく。で、今、とてもじゃないけど、プロに行くような感じじゃなかったけど、彼の中で火がついて、トレーニングと、で、食事とをしていきたいって言って、そこから彼は変わって、食べていけるよ。食べて、体格も大きくして、結局行ったんですけど、そうすると、プロに行く先輩を、下の子たちが見ていて、で、彼に卒業の時に、後輩たちに向かって、ビデオレターを作ってもらったんです。それで出演してもらって、で、いろんなメンテナンスから、せっかく食事のこととか、みんなきちっとやろうよって、食べ続けないとダメなんだよ、みたいなこと言ってくれたら、やっぱりその影響力はあって、結構何も言わなくても、食べてたとか、もう大学生だから、朝起きろって言っても起きなかったりだとか、で、朝ラジオ体操をしてから食堂へ行きなさいっていうのをしてくださってるんですけど、もう目つぶったまま体操して、終わった瞬間そのままこうゾンビのように部屋に入っていくみたいな感じだったのが、やっぱりそういう影響からちゃんと食べるだとか、コーチも朝来て一緒に食べてくださったりだとかっていうことで、いい方向に行った例はあります。なんかみんなそれぞれ得意不得意は朝があるけれど、とりあえず食べるっていうのをやってったりとか。そのハロー効果って使いようですね。そう悪いです方ね、法そうですね。と思いました。ありがとうございます。